チストーリーシーズン2ノースキングダム編ボリューム2学館というお話です。それではご覧ください。どうぞ。まずは前回までのあらすぎです。バルストロールに乗ってノースキングダムへ向かう途中、海賊船が現れて何度も攻撃されちゃったんだけど、なんとかこうとか倒してノースキングダムに到着することができました。そしてレディーの旧友であるファルコンたちに会うことができたんだけれども、お城を古代竜たちに占領されてしまって今は避難キャンプで生活しているんだって。さあ寒いから避難キャンプへ出発。ここか、着いた着いた。ここが城を追われた我々が生活をしている避難キャンプだ。特に変わりはなかったな。敵は攻めてこなかったようだな。トラさん、クマさん、喋れるのね。あ、あれは誰か帰ってきた。申し訳ありません、ファルコン様、残念ながら奪還できませんでした。ライソン軍団長、これで30回連続失敗だな。しかも今回はソリン1体とトゥル3体が捕まってしまいました。それでよくものこのこと帰ってこれたな、軍団長が。まあまあファルコン、そんなに怒んないでよ。どうも、僕はパーシーだよ。あなたたちキングダムのくせに戦争がなくなって平和ボケして随分弱くなってんじゃないの。よし、お城に乗り込んでソリンとトゥルたちを奪還しに行くわよ。我々は弱いだと、無礼なやつだ。ファルコン様、道中お気をつけて、ご武運を。着いたわよ。全然変わってないわね、このしょっぱいお城。無礼者め、それにしても静かだな。敵がいないならいいじゃない。早くソリンとトゥルたちを探しに行きましょうよ。聞こえるか、こちら司令官、こちら司令官、敵が来た。ロッキー、チャーリー、リザード、攻撃だ。ゴーゴー。こちら司令官、こちら司令官、スキャットマン、バズーカ、ゴー。マイク、手榴弾だ、殲滅しろ。いたたたたたた、どうどうする。いたたたたたた、これじゃ蜂の巣にされちゃうわよ。この必殺大爆音的、指がおかしくなったでしょ。回復だ、レディー行くぞ。パーシー、そこで待ってなさい。いた、トリンとトゥルたちだ、くらえ、トゲ爆弾。もう一発大爆音奇跡。さあみんな、今のうちに逃げるわよ。敵だ、敵がどんどん来るぞ。逃げるぞ、パーシー、起きろ起きろ、復活。ありがとう、ファルコン、すごい音だね。こちら司令官、こちら司令官、撃ち方やめ、撃ち方やめ、敵は逃げていった。我々の勝利だ、我々の勝利である。ふう、なんとか帰ってこれたわね。それにしてもあなたたち、ほんと平和ボケしすぎよ。相手は強いけど、あなたたちも弱すぎるわよ。ちょっとちゃんと訓練しないと。トラさん、クマさん、こうやって教えるのよ。ゴニョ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 。これより訓練を始めることとする。おーい、みんな、怖いものなしのフレディ様のお帰りだぞ。あ、また新キャラ、フレディ、こんにちは、僕はパーシーだよ、こっちはレディ。ファルコン様、間違いないと思いますよ。あそこのやっぱりウンボコマンボコ山にいました、いました。やはりモリスン、あそこにいたか。え、モリスン、ちょっと誰の話聞かせて。その昔、私とファルコンとモリスン、この3人で古代竜たちを祖道島の地下洞窟になんとか閉じ込めて封印したのよ。モリスンは魔法使いなんだけれども、古代竜たちを封印するとき魔力を全て使い切ってしまったのよ。それからはこのノースキングダムのどこかでひっそりと暮らしているという噂は聞いたが、古代竜が復活した今、彼の力がまた必要なんだ。それでフレディに探しに行ってきてもらっていたのだ。モリスン、元気で暮らしているのかしら。フレディ、ウンボコマンボコ山に案内してくれ。イエッサー、大きな橋を渡りますからね、みんな気をつけていきましょう。さあ、それではモリスンのいるウンボコマンボコ山に出発。あ、ライソンおじさん、ちゃんと君も訓練してよね。あと傷だらけだからさ、ちゃんとお風呂も入ってよ。うるせえうるせえ。あ、ファルコン様、行ってらっしゃいませ。まったくあいつらめ、訓練して見返してやる。こうしてファルコン軍団は訓練が
始まりました。僕たちはモリスンの元へ行ってきます。バイバイよ。Thank you.